さあケイジ君と今回はマーセナリーズ、しかもスイッチ版のオリジナルキャラクターレベッカで挑戦。エネミーゼロロースタート。とにかく逃げる。あ、危ね。とにかくタイムボーナスをまず取る。マーセナリーズ 3D でだったらレベッカ使ったことあるけどな、 3DS 版の。 3DS 版のマーセナリーズ 3D めっちゃ面白いんよ。おい、あ、もったいないことした。全員巻き込まれると思ったのに。うわー、腐った肉でゾンビを倒す。お、キラスメルってやつ取れた。腐った肉でゾンビ倒した。火炎スプレー。お？え、でも火炎スプレーで出たよ。うん。よっしゃ、タイムボーナス、これでもう全部多分破壊した。多分。なに？ダメや、こっからじゃ助けに行けねえ。無理だ。ケイジ君、俺まずは敵倒さずにタイムボーナス全部壊すとこから始めるから、できるだけ死なないでくれ。まあ、タイムボーナスを見つけたら壊してくれ。最悪や。一定の場所から動かんかったり、逆にヤバくね。とりあえずマップは表示させて、ケイジ君の位置は確認する。いや、俺はもう動き回るよ、タイムボーナス壊すために。ドハーブはぽいや。それヘッドショットできてなかったんちゃうか。ケイジ君、これで多分タイムボーナスもないから、サッカーボールキック、あとはもう適当に倒すだけだ。ほい、火炎スプレー。
いやマシンガンの弾もすげえ余っとるとか、もう俺あれだ、めっちゃ余っとる。サッカーボールキープでもレベッカやっぱり攻撃力が低いな。おお、火炎スプレー、火炎スプレー、俺は持っとる。ヘッショット。火炎スプレー、あ、虫が、うわー出た、処刑に、あ、死ぬ、やべえ、ケイジ助けて、サンキュー、ほらやった、処刑人の爆発で死んだ。いいよ、俺緊急スプレー3つもある。見たか、火炎スプレー、落ちろ、何があった、あータイムボーナス、スナイパーがめちゃくちゃ攻撃力高いからな。火炎や、火炎スプレも燃えとるやん。処刑にまた来た。あっしゃ、爆発、爆発して、爆発して倒せ。大丈夫、緊急スプレー3つもあるから。刑事君緊急スプレー取れ。処刑人、処刑人は大概緊急スプレー持っとる。
あいつや。よっしゃ。あ、まだ死んでないか。ライフルの弾があった。あと30秒。ブーちゃん、ドカーン。3、2、1、終了。虫、あっ、虫最後に倒した。いや、悪くなかったと思うよ。悪くはないと思う。めちゃくちゃいいカーツだと難しいけど悪くないな。